はい、こんにちは、海坊主です。今日もこの AO テニス2やっていきたいと思います。で、今日はね、ついにワールド250トーナメント決勝戦まで来ました。相手はね、セルゲイさんです。それでは今日もよろしくお願いします。あー、ドキドキですね。初決勝戦です、ワールド250トーナメント。サーブです。取れました。これでね、優勝への道が少しは見えてきました。サーブ取れたことによって。でもね、立ち上がりね、崩し気味になりがちなんでね、そこだけ気をつけないとね。毎回いつも第一ゲームはグダグダになるから。攻めの気持ちでいきましょう。もう前回の気持ちをね、忘れないで。守りに入ってね、安牌に置きに行くとね、やっぱり負けれますんでね。もうアウトになってもいいから攻めていきましょう。わあ、逆に動いちゃいましたね。そう、やっぱりね、そこはやっぱりリアル思考なんでしょうね。反対にね、動くときはやっぱり体がうまく反応してくれないですからね。レバーを倒したらね、簡単にトトトっていくわけじゃないですから、そこら辺はリアルですよね。だからもうほぼほぼ反対に動いた時点で拾えないんですよね。まあそんなことはいい。とりあえずはこのゲームはサクッとキープしたい。よし、来い来い。来い。大丈夫、もう俺は乱れませんよ。ここで乱れてたらね、本当にね、ゲームになんないんでね。変な返球だな。あー、追いつけなかった。あんまり余計にちょこちょこ動かない方がいいですね。対応しきれなくなるから。こいつサーブ率ほんと低いな。まあいいでしょう、これじゃ最終的に 50% ぐらいなんじゃないですか、下手したら。よし、とりあえずね、実力では俺の方が上だからね。今までチンタラしたサーブ打ったと思ったら急に速いの来ましたね。速いって言ったって170キロですけどね。よし、とりあえずね、際どいとこ つけば向こうは拾えないみたいなんで、アウトにならないことを祈りつつ、際どいとこで攻めていきましょう。よし、あと1ゲーム。よしよし、決勝は圧倒できてますね。そうですよね、相手確かノーシードですもんね。よし、あー、アウトだ。まあ過去にね、ここから大逆転されたこともあるからね、気をつけないと。本当に油断してると。よし、よしマッチポイントです。来い。最後はエースで決めたい。行くぞ。よし、初優勝です。最後は圧倒しました。こんなにあっさり勝っちゃっていいのかなと思ったけど、とりあえず初めてのワールド250トーナメント優勝です。ようやく南国の昆虫スタイルに終わりを迎えることができました。
4分間ですね、試合時間は。もう圧倒って言っていいんじゃないでしょうか。はい、初めてワールド250トーナメント制することができました。はい、世界ランキングの方もね、41位まで上がってきました。41位です。じわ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 上がってきてます。はい、で今最終的なね、自分の特性はこうなりました。パワー99、反射99、サーブ速度91、スタミナ53、速度99、もうこれで固定です。でスキルの方がね、今こんな感じになってます。まあ結構平均的な、平均的なんですけど、そうですね、トップスピンフォアハンドがまあ81で、まあ一番高いかなって感じですけど、まあね、ボレーはほとんど上げてなかったんでね、ないですね。まあとりあえずスライスをもうちょっと上げていこうかなって今は思ってます。スライスが決まるようになればね、いろいろまた楽になってくるだろうし、展開的にも、まあいろいろね、いろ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 一応考えてます。はい、じゃあね、最後に、まあ今回短いですけど、最後にこちらの新しい衣装とラケットの方をお見せします。コンセプトは特にないです。とりあえず赤と黒で決めてみました。でロゴはね、ダウンロードした水野のロゴを胸にあしらってみました。で次回からはね、このスタイルで試合の方をしていきたいと思います。はい、じゃあ今回はね、ちょっと短いですけど以上にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。やった、優勝でした。